お聞きいただきましたのは11月13日発売、山崎まさよしさんのニューアルバムクォーターノートから回送電車でございました。というわけで、はい、先週に引き続き今週も山崎まさよしさんにスタジオにお越しいただいております。はい、よろしくお願いします。よろしくどうぞ。先週はこのニューアルバム、はい、クォーターノートのことと、うん、14年ぶりの主演映画、はい、影踏み、はい、まあなんか撮影現場のこととかね、うん、いろいろお話をお伺いしましたけれども、うんうん、この回送電車、うんね、今お聴きいただいた曲、うん、あの曲僕ね、あの、うん、ほら近鉄の、はいはい、あの CM の、はい、ね、島風のねタイアップだって、僕ねほら、うん、地元なんですよ、近鉄沿線、はいはい、近鉄沿線やし、うん、近鉄系の会社で働いてたんですよ、おそのサラリーマン時代は。何そうだったんで、もうめちゃ近鉄特急乗ってたんですよ、うん、すぐパルケエスパーニャっていうね伊勢島の遊園地に、ああそうなん、すぐ行ってたんですよ。もうディズニーランドも USJ も行ったことないんですけど、うん、そのパルケエスパーニャには20回ぐらい行ってるんですよ。ほう近鉄はもうめちゃ使ってたんで、うん、なんか嬉しかったですよ。いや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 、ねえ、名古屋行けばめちゃでかい山さん立ってるし、うん、傭兵より大きいや、そう、もうすごい巨人が、うん、巨人仁王様みたいなね、あうんみたいな感じでいるやろ。いますいます、うん、いやーもうほんと嬉しかったし、あと僕そのこの回送電車の曲調がもう、うん、山さんってやっぱほら、うん、めっちゃいろんなタイプの曲を作られると思う。すごいジャンルがこう、うん、ジャンルというかそういうタイプがくっきりした何種類も書かれると思ってて、うん、僕その中でもめっちゃ好きなタイプの曲やったんですよ。ほわっとした感じの、ほわっとしてる、もう晴れようとかもそうなんですけど、うんうん、ちょっとなんかこう気づいたらニコニコしてるタイプの、あー気づけば、うん、こうね、なんかこうニコニコする、だからすごい嬉しかったですね。 ありがとうございます。見慣れた電車に山さんが乗ってると思って、うん、でもね、あんな CM 出ててね、はい、あれだけど最近あの新幹線以外でああいうの乗ってないから、まあね、あんま乗らないですよね、うん、僕がほら前座させてもらってた2013年の時のシードホークスって、うん、むちゃ遠いところに行ってたじゃないですか、うん、その基本的にすごい海沿いの町とか山奥のところとかで回られてたから、うんうん、結構あの時期は乗ってたんじゃないかなと思うんですよ。あ、乗ってたかもね。忍者電車とか乗ってたじゃん。あ、忍者乗ったな。そう、忍者電車、伊賀の忍者電車乗ったな。そう、あれもうちょっとなんとかならんもんかの、あの忍者あれなんだろう、忍者売りにすんのはわかんやけど、あの売り方がわからないっていう感じの忍者っていう微妙やね。なんか忍者を売るっていうのは、忍者を売るってなんかようわからんけど、打ち上げで飲みに行ったお店とかも、うん、なんかこう隠し扉から、うん、くるって回って、そうそうそう、お店の忍者がね、いや忍者なんか例えばなんか有名な武将がいるとか、はい、だったらまだその人をこう持ち上げたり、うん、忍者ってな、概念みたいな、不特定多数やからな一回なんかほらライブ中に、うん、ライブ中に忍者集団が出てくるみたいな、あった、今ありましたよね。あったあったあったで、この間テレビでやってたけど、今全国的に忍者が不足してるって言ってたそらそやろって思うけどな、そんなガンガン増えてもしゃあない、微妙なとこなんだよね。僕忍者やりたいですって。いやけど、いやそれで今思い出したんですけど、どっかの、うん、何やったかな、楽器、僕インストアライブでどっか行った時に、うん、エレベーターの中に、うん、そのピアノ教室、うん、サックス教室、うん、忍者教室とかあって、子供たちが忍者になろうとしていると思って、忍者、いやちょっと俺今日3時から忍者教室行かんと聞いたことないぞちょっとごめん、遊びに行けない、忍者行ってくるから、ね、あのね俺ね、でもね、まあ、お亡くなりになったね、はい、大杉蓮さんっていう、ね、 あの人ね、手裏剣道場に通ってたんだよね。え、東京のね、甲州街道沿いの、はい、あったんだって昔、あの今役者の仕事する前ね。あ、そうですか。うん、で、すごくね、昔のことで、はい、カシアスクレイってわかる？わかります。アリ、はい、モハメドアリが、はい、猪木と異種格闘技やったの、なん、知ってる？知ってます、知ってます。猪木がこう座り込んで、そう、アリキック、あれでアリキックっていうのができた、ね、はい、その時代
に手裏剣道場、手裏剣道場通ってたんだって。すごいねその話。で手裏剣道場って一応全国大会あったらしいんだよ。え？手裏剣人口が全国大会できるぐらい。全国大会で5位だったんで5人やって。大会で出場者5人で出たら5位はやっぱり。でやっぱりその手裏剣だけではその師範の人も食べれないと。まあそうですよね。手裏剣で食ってるって聞いたことないやろ。聞いたことないです。だからあのサラリーマンやりながらやってはったんやって。でその当時のフジテレビがあの撮影というかあのあれを持ってた有戸猪木の、はい、あの放映権をフジテレビだったんだって、はい、それであのフジテレビにその人行って、はい、その師範がね、はい、行ってあの受付で、はい、モハメド・アリと異種格闘技を所望するって言ってここに手裏剣だらけだったっていうわーって開いたらここ手裏剣だらけであの主演に連れて行かれたずるずるずる。そらあかんわもう。あそうですか。そんなでもその人のところにレンさんが行かれてたってことですか。うん、そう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 。そういうもうすごいとんでもない話聞いた。じゃあ今あの忍者道場の師範もちょっとうんどんな人がいるんでしょうね。そう。ぜひとも皆さん手裏剣。思わぬところで忍者の話として手裏剣の話になってしまいましたけれども。はい、そうじゃあ。久しぶりにそういう新幹線以外の、うん電車というものに乗って、うん、あちこちこうロケに行かれたわけですよね。はいはいはい。こうどうですか。またあの最近はもうああいうシードホークスみたいなところを回るツアーはしてないんですよね。うん、最近はねでも一応最近までは、はい、去年のだから12月まではあのカルテットでね。はいはいはい。いろんなとこを行かしてもらってそれでかなツアーは去年の12月うんカルテットでのツアーだったんですね。僕ほらあの榎戸さんに、うんうん、カーテンコールっていう、うん、メジャーデビューシングルは、うん、あのストリングス書いてもらったんですよ。あ榎戸さん書いたん。いやそうなんですよ。だからあの山田さんの前座させてもらってる時って、うん、カルテットツアーの時は僕いなかったんですよ、うんうん、バンドの時に僕が前座作って渡っちゃったんですけど、うんうん、一箇所だけ、うん、京都でやったら覚えてます、うん、覚えてるよ。第五次第五次でやった時僕地元やしっていうのもあって、うん、僕そこだけ特別にこうカルテットの演奏だったんですけど僕前座やらせてもらったんですよ、うん、そしたら覚えてますかなんかお清めみたいなのをやったやったライブの前にやって、うん、さあ始まりますって言ったら、うん、僕が最初に出るんですよ。そう。僕でいいのかよって思ったんですけど。うん、いや、第五次面白かったよな。いや、面白かったです。それこそお清めでこう、こう、はい、やったやん。はい。坊さんが。はい。それで、なんかこう、鐘を鳴らすやつ、なんか火バーって焚いて。はいはいはい。で、鐘を鳴らす、おっさあ鐘鳴るぞって言って、ずーっとこう聞いてたら、ティンって。そう、すごいミュートされてる。めっちゃミュートされてるって。カーンカーンじゃないのって思ったら、ティンってな。あれでね、俺とね、室谷くんね、ちょっと大笑いしてしもて、こうやってるところで、なんかお清めされてんのに、なんやそれって。そうなんですよ。サスティンゼロやんかってなって。いや、でもそんな風に、あの会場だけ僕前座させてもらった時に、うん。えのきどさん、だからカルテットのメンバーさんと僕、うんうん、仲良くさせてもらって、そうやね、だからあれ以降、めちゃえのきどさんがね、うん、飲みに連れてってくださるんで、うんうん、いや、ちょっと僕もその、ストリングスアレンジが入るときは、必ず、こう、一緒にお仕事したいですねって話をしてたら、うんうん、今年の1月か、のシングル、カーテンコールという曲で、うん、えのきどさんについにね、ついに、お願いできたんですよ。えのきどさんやるな。今すごいぞ、えのきどさん。何ですか100キロ超えてるぞ。いやもうね会うたび膨らんでいく感じがあってすごいちょっと心配なんですよ。でもね、うん、めっちゃ頑張ってるんですよ。電気流してもらったりね、うんうん、ちょダイエット、うん、ちょっと糖質ラーメン最後いやだからね我慢したりツアー行くやんカルテットのメンバーと、はいはい、行ったらえのきどさんが注文してくれるんよ。そのご飯美味しそうなもん、ね、これ頼もうこれ頼もうって、うん、なるほどなってそこだなっていう基本的に脂っこいものをね、うん、そうそうそう。でもみんななんか俺率先してその注文する方じゃないんで、はい、もうえのきどさんに任せて。いやでも本当にグルメなんですよ。もう本当に、ね、うん、すっごいグルメ。そうじゃあ読み教で回ってるからね多分あいろいろ、まあ、それもあると思います、うん、でもう本当に旅行をつなげることにこう本当に熱心にされてて、うん、全然関係ない、うん、クラシックの方々ってあんまり僕らその、
普通にしてたら関わらないじゃないですか。まあね。そのストリングスでって言っても、うん、でもその本当に読み教の人しかいないところに僕を呼んでくださったり、うん、全然関係ないどっかで仲良くなった実業家みたいな人と、うん、飲んでる時もちょっとお前知らない人だと思うけど、うん、紹介するから来いよみたいな感じでね誘ってくださったりして、まあそんなのもあって、うん、あのアコーディオンのね桑山哲也さんってどっちもボタンの、うん、アコーディオンボタンアコーディオンバンドネオンみたいなやつ。バンドネオンはほらアコーディオンとはちょっと形が違うんじゃないですか。でもアコーディオン、ね、アコーディオンなんですけど、うん、どっちもボタン鍵盤の、うん、そのしかもベルギー式配列、ベルギー式配列の、うん、日本で唯一の奏者なんですって、うん、桑山哲也さん、あの藤田智子さんのご主人なんですけど、うん、とも知り合わせてもらいましたし、本当だからその僕もライブ最近桑山さんと一緒にやることも多かったり、ああいいねそれ、レコーディングにねアコーディオン弾きに来てもらったりとか、うん、本当にあのご縁もいただいてて、いやもうそれもこれも山さんのねあの、うん、あ座第五次がなかったらもう仲良くなることもなかったのかな。ティンがなかったあのティンの頭のお清めの後のティンがなかったらダメだったっていうやつね。篠山紀信さんもいたもんなあれ。ああそうですね、いらっしゃいましたね、うん、まあまあ本当に懐かしい話をしだしたら、うん、いくらでも出てきそうなものなんですけども、じゃあいよいよ、ライブの話を中心に繰り広げるはずなんですけど、なかなかそこに入っていけないまま、うん、続いておりますが、一曲お聴きいただいて、じゃあちょっと後半は先週ついにはお聞きできなかったライブについてのお話ししてみようと思います、はい、一曲お聞きください。これね僕ちょっと山さんにまたアルバム、ミニアルバム聞いていただきたいんですけど、うん、めちゃ酔いどれソング、酔いどれソングってできたんでちょっとねいつか一緒に演奏できたらななんて思ってますけども、山さん、うん、いよいよ、うん、このオーガスタキャラバン in RKB の、あの、うん、通常のメインテーマでございます。ライブについての話。うん、あ、そうなのこれ。そうなんですよ。ライブなんだ。先週、一個もしてないような気がしますけども、うん、ま、来られる、来ていただく方には、うん、基本的に聞いてるんですが、うん、初めて、お客さんで見たライブって覚えてますか、うん、ね、RC じゃないかな。RC サクセション。それは、あとはまあ地元のなんか友達のライブに行くっていうのはそれよりも前にあったけど、それでも高校生とか中学生とかですか。そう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 、高校の時かな。ほんで、あのその高校ぐらいの時にまたミポリンのライブ行ったことあるわね。ミポリン、中山美穂さんすんごい好きな先輩がいて、それ、はい、あの無理やり連れて行かれたっていうのがあって、でもやっぱ RC かな一番最初。山口ですか。山口です。おお、そうか、うん、結構大人数で来てあって、うんうんうん、あのお客さんそんなに後ろいなかったんだけど、アンコール、ダブルアンコールぐらいやってくれて、めちゃめちゃ盛り上がったんだよね。なんで RC になったかって、はい、俺高校の時 RC サクセションのコピーバンドを先輩と組んでて、その先輩が連れてってくれたかな。じゃあ自分の初ライブとかも、じゃあそのコピーバンドの初ライブは文化祭じゃない、中学3年生ぐらいの。中3でもう初ライブです、ね、ライブ文化祭、まあ、生徒の前やけどね。いやもうドラム叩いて、え、うん、弾き語りにその弾き語りっていうか自分で歌うようになってからは、なってからの初ライブは俺の基本卒業してからだったら地元のライブハウスだと思うわ。武器とか、うん、でやってた時とも、はい、でもいつが初かも忘れたけど、うん、まあまあブギーハウス、今はガンボって名前になってる、はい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 、うどん屋さんの下に下にある、はい、空海の下にある。そうですね、僕も何度もライブさせてもらってますけど、うん、そうですか、はい、僕ね、僕はあのいつもその皆さんにお話しするところなんですけど、僕初めて見たコンサートはさだまさしさんなんですよ。おー、いいじゃないですか。京都にお母ちゃんに連れて行かれて、うんうん、ずっと喋ってはって、ずっと喋ってはってステージの端から端まで駆け抜けて喋ってはって挟んでたって、主に喋ってはって、主に喋ってはったんよねあの人有名ですよね。そうなんですけど、いや僕もほら何年か前に、うん、あの広島のイベントでね、あのさだまさしさんついにご挨拶させていただいて、うんうんうん、その山さんが連れてってくれたんですよ、あの時も。あ、そうか。そうです、あの、うん、広島の歌種っていうイベントでしたから、うんうんうん、でも RC ってその山さん、そのイベントごととかで、う
演奏とかするじゃないですか、うん、いわゆる言うたら本物と、うんうん、どういう感覚なんですか、その初めて見た。そう、さあ、はい、そうなんよね、私の初めてはあなたですってこう、はい、みんなこうやっても持ってはるやんか、はい、俺なんかねもうすごい矢継ぎ早に初めてが多かったら、はい、何が初めてかわからないくならない。だからそのいつもこういう仕事しててあ初めて、はい、あ初めてこれ初めてや初めてやっていうのがすごい、あの前の方にそれが集中したら、はい、何が初めてやったか分からんくない。そうなるとよ、はい、初めての物事から何年か経ってもうちょっと間が空いて、そこの間に自分には初体験はそんなになく、はい、バッてあったら、ああ僕の初めてあの時僕、ね、って何やけど、はい、俺の人生初体験ごっつごっつ多いから、なんかこう駆け抜けた先にあよう考えたらチャボさんに会ってるとか、あもう気づかぬ間に気づいたらもうあチャボさんに会ってるとか、あチャーさんとやってるとか、そうなんですよね、うん、あもうあでも困るわあれだから、もうちょっとなんかこう穏やかに行きたいもんね、貯める期間がないと、ね、そうそうですか。まあでもそれはやっぱもうこう山さんがこうなんでしょう、山崎正義として歩いてきたね、だからそう道のりの証じゃないですか、その気分に浸れる時間が、なるほど、ごっつないっていう気づいたらもう気づいたらもうなら師走やないかいってこうなるわけよそれがなもう本当にもう困るんだよね。なるほどね。でも京志郎さんとでも一緒に、はい、ジョーホールのデベソって分かる、はい、デベソ、はい、デベソでトランジスタラジオ2人で歌った、見ましたよ映像なってるじゃないですやつでしょ、ごめんなさい忘れちゃった、何とか賞何ロッそう何は何はサリバン、何はサリバン、そう何はサリバン、見ました見ました、あれがあれはあの時はもう俺はまた、はあ俺が最初に見に行ったライブの真ん中で歌ってはった人やっていうそのうんあれはあったかな、あれはだからひとしお、あの時はひとしおだったかな。そうですよ。なんかね、もうそれがにじみ出てる表情やったんですよ。うん。いや、あれはしびれましたね。いや、そうですか。いや、僕ももう、今僕がまさにそういう時期、真っ最中、いろんな人にこう、初めて出会わせてもらって。あんまり初めてに埋もれん方がいい。初めて尽くし。感動がな、いつの間に本当に感動が、薄くなる。からね、やっぱ、まあ、そんなん初めてを大事にした方がいい、ね、いやそんなん言うたら、うん、僕がほら源太さんに最初に山さん家に連れて行かれた時が、うんうん、もうまさにそのわーの瞬間でしたからね、うん、もうじゃあその話は次週ちょっとするとしまして、うん、一旦今週はここまで、はい、また来週も山崎雅さん、山崎雅さんにお付き合いいただこうと思います、はい、来週もよろしくお願いします。